それでは早速ご登壇いただきましょう。どうぞ皆様大きな拍手でお迎えくださいませ。堤幸彦監督、そして木南晴夏さんです。どうぞ。どうぞよろしくお願いいたします。それではまずは一言ずつご挨拶をいただきたく思います。では堤監督からお願いします。はい、まさか劇場でですね見ていただくことになるとは、思わなかったんですけども、最後までつっても30分弱なんですね。ご覧いただきまして本当にありがとうございます。こういう実験的なドラマですね、どんどんやり続けていきたいと思っておりますので、またチャンスがあったらぜひ見てください。今日はありがとうございました。どうもありがとうございます。では主演の木南晴夏さん、ご挨拶をお願いします。はい、北七瀬役を演じさせていただきました木南晴夏です。そうですよね、今堤さんの言葉で思ったんですけど、ドラマを映画館で見れるなんてないですよね。そう、なかなかないです。あ、見ればよかった、惜しかった。あなた化粧してるじゃないですか。そう、化粧に時間がかかってしまいまして間に合いませんでした。でも本当に皆さん雨の中ありがとうございます。今日は楽しんでてください。はい、どうぞよろしくお願いいたします。難しいと思ったことはそんなになくてですね、はい、実際堤監督も言ってたんですけど、私収録 の撮影の前にリハーサルをやって、その後に心の声を取ってから撮影なんですけど、うん、心の声の録音をしちゃったらもう8割9割方君の仕事は終わったねって言われるくらい本当にすごい見てるっていうのがすごく多かったので、そんなになんか難しいとかはなかったと思います。天才ですからね。いや、そうですよね、本当にすごいですよ。リハーサル1回やるじゃないですか、はい、もう一発で覚えちゃうんですよ。でその人の声色とか特徴とかをもう瞬時に掴み取る人ですからね。すごいですね。はい、ちょっとびっくりしました。でも楽しかったです。なんか皆さんのそんなに声に注目してリハーサルを見ることはないので、だから逆にリハーサルやったのに現場行って動き全然覚えてなかったりとかしました声ばっか聞いてて。なんかでも楽しかったです。そうですか。監督からご覧になって、まあ、木南さんは天才だというお話もありましたけれども、20世紀少年の時に分かってましたから、はい、なんとなく、はい、そうですよね。今おいくつなのかちょっと私は知らないんですけど、26です。あ、26、はい、大人のなんかね仕事をしたらどうかななんて思いますよ、ね、大人の仕事、ええ、まだでもなんかセーラー服着てやってくれませんかなってオーダーが。そうです、七瀬も20歳でしたね。ですよね。そうですね、下が多いですね。ここはもっと無表情のパワーとかね、はい、かしこまりましたみたいなあれあちょっと違うか、どっかで聞いたような大人のキャラクターを演ずるというですね、はい、それは悪い人なのか、うん、あるいは本当にいい人に見えるけどその実すごい悪い人とか、あ、でも悪い人だ、うん、なんかそっち系のなんかね、うん、やりたいですね。迫力が見たい感じがしますよね、うん、ちょっと考えましょう、うん、はい。でもやっぱり最初は本当に結構脚本の方によって七瀬のキャラクターが違って、最初1、2話は二郎さん、佐藤二郎さんだったんですけど、3話からまた変わっ新しい方になって、だから3話の時にすごく監督とどうしますかねみたいなことは話したんですけど、でももう3話を乗り切ってしまえば4話でまた脚本の方が変わるので、また4話は新しい七瀬が出てきて、でもすごいそれもまたそんなドラマってなかなかないので、前はこういろんな家に転々と七瀬もしていってるので、その分七瀬という人間もきっとずっと同じ人間ではないだろうと思って、自分も多分すごく作品現場によって自分というものが変わっていくので、七瀬もきっと変わっていく人間だったんだろうなと思って、前はすごく新しい気持ちで楽しかったです。毎回本当に監督さんによっても違いましたね。撮り方とかは大体まあ皆さん一緒なんですけど、本当にまあ堤組と言われる、そのなんかもう早いんですね、とにかく。でゲストの方1話に、私はもう8話とか7話とかもう慣れてるから、こう結構皆さん白身ってなんかもうカットかけないで
来て、そう VTR 回しっぱなしにして、もうこっからここまでカメラマンさんが走って構えて次のカット撮るみたいな、回しっぱなしなんて早く移動しないと。俳優さんは毎回驚いてましたね。えこのまんまですよ、まま本当にあの全然怒ることもなく、うん、はい、このまんまです。で結構あの家族発見の時はそんなにエキストラさんの方はいなかったんですけど、はい、20世紀少年の時はすごいエキストラさんが多い時とかがあって、そういう時は結構もう笑かしにかかったりとか、前説が前説が好きなんです。前説をして AD 上がりなんで、うん、こう温めてくれたりして、はい、すごいですね。監督自ら前説ですか、うん、拍手の三原則とかね、はい、あーもうそこから説明しちゃうまあいい話すの長いかな。ほんで本編見ていただいて気に入った方はぜひ、そしてメイキングも私この間声撮りといいますか撮りに行ったんですけど、コメンタリーですかね、コメンタリーっていうんですか、オーディオコメンタリーじゃないですか、そのなんかすごい見ながら喋るんじゃないと、そうね、なんかメイキングを見ながら、メイキングのコメンタリー、メイキングのいろんな、なんか番組になるみたいな感じの1話1話いろんな、なんか番組オールスターなんとかとかなんか全然覚えてないですけど、よくわからないけど面白そうだねでも面白いんです。とにかくメイキングもすごくこだわって作ってますので、さっき出た藤原監督もすごい頑張って作ったので、ぜひそれはDVD でしか見れないので皆さんぜひよろしくお願いします。はい、左端までお願いします。はい、どうもありがとうございます。以上をもちましてトークイベントを終了とさせていただきます。改めまして大きな拍手をお願いいたします。楽しいお話どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ではどうぞ足元気をつけてご退場くださいませ。最後まで拍手でお見送りください。堤幸彦監督、そして木南遥さんでした。どうもありがとうございました。